まずリーダーシップってもの自体は開発できるっていう、こういう考え方っていうことをまずしっかり理解していただきたいと思います。リーダーシップ論っていうのと、それからリーダーシップ開発論、今回リーダーシップ開発論っていうのを一章取り上げてるわけですけれども、リーダーシップ論っていうのは、リーダーとしてはどうあるべきかと。で、これは時代とか環境によって結構変わるわけですよね。で、そうすると、ある意味星の数ほど実はリーダーの在り方っていうもの自体は、お話としては出てくると。で、そうするとですね、リーダーシップ論っていうのは百花争鳴で、いろんなことが言えちゃうわけなんです。で、それで結局リーダーシップ論いろいろ研究してんだけども、結局どうしたらいいかっていうのはなかなか実は分かってない。それに対してリーダーシップ開発論っていうのは、どうしたらリーダーになれるのかと。で、実は一般に知りたいことっていうのは、むしろこちらの方じゃないかと。どうしたらリーダーになれるのかと。それに対して、リーダーシップ開発論という話は、これはリーダーになれるんですということ、ここをしっかり研究の中でも明らかにしていくということなんですね。で、代表的な考え方は、ウォーレン・ベジスさんっていう人が、ビジネスだけじゃなくて、科学者とか政治家とか、各界のリーダーの人たち、この人たちのその成長過程というのを研究して、その中で共通に見られたことというのを導き出したと、こういうところから始まってるんですけれども、その代表的なものが2つあると言われていて、その2つというのは、1つは、厳しい試練ということで、非常にタフな環境、あるいは、どうしても自分では乗り越えられないような非常に厳しい現実に直面すると、こういうようなことが1つありますと。それからそういう環境においても、なんとかそこから学び取って、それを乗り越えていく力、学ぶ力というか、経験から学ぶ力と、この2つが結構このリーダーシップ開発論の核というふうになっています。基本的に人間というのは、居心地のいい環境の中ではなかなか成長は難しいわけですね。で、そこからもう一歩、そのストレッチする環境に行けるかどうかと。それが厳しい環境であり、その非常に難しい困難な試練といったところ、こういったところを経験するかどうかっていうのは、一つ大きな鍵になりますということです。実はこのリーダーシップ開発論の中には、そのなかなかうまくいかなかったリーダーの研究というのもあって、で、うまくいくリーダーとうまくいかないリーダーは何が違うんだろうかと。で、このうまくいかないリーダーの研究のことを、脱線、ディレイルメントって言い方をするんですけれども、その脱線してしまうリーダーみたいなところっていうのは、一体どんなところがその落とし穴なのかということをしっかり理解した上で、そうならないようにしていくっていうのが結構大事ですと言われています。で、その大事なんですけれども、これは自分だけというよりは、結構そのサポートも必要だという言われ方をしていて、その脱線をしにくくするようなサポート、例えばメンターとかコーチみたいな存在ですよね。で、そういうような他者のサポートみたいなところもうまく使いながら、その試練を乗り越えていく、そういう形にできるかどうかっていうところが大事ですねということです。脱線するリーダーっていろんなパターンがあるんですけど、例えば分かりやすい例で言うと、結構よくリーダーシップっていうのは、ある時に強みだったもの自体が、その次の段階になるとかえってそれが足かせになるみたいなことがあったりします。イメージで言うとですね、もともと、例えば得意なことをやっていて、得意な形でパフォーマンスを発揮してるみたいな、例えば英語力とか語学が得意なんで、語学は使えることを一生懸命やって、で、それでうまく、あと次の新しい上のポジションに行ってみたいな。で、そこでまた自分が得意だからといって、そういう語学を使った、あるいは、自分の得意な細かい部分まで含めて、自分が得意だからその形で勝負しようとすると、立場が変わると、かえってそれが、メンバーからすればなかなかそれはやりにくいことだったり、そっちを非常に細かいところまでそのリーダーが分かっているんで、逆にメンバーの側はやりにくくなってしまったり、そこがある意味プレイヤーから脱せられなかったり、
自分の強みを部下に押し付けてしまうみたいなことがあったりみたいなことが、逆にリーダーとしてパフォーマンスを上げるときの足かせになるみたいなことっていうのは結構あるんですね。まあ、人間強みのままそれで勝負していければいいんですけれども、やっぱりあのポジションが上がったりより高い立場、大きなことをやろうとしたときに、必ずしも強みを強みのままじゃなくて、まあ、それをそのまま過信してしまうと弱みに転じかねないと、まあ、こんなところもその一つの例だと思います。先ほどの厳しい試練を乗り越えるみたいな話と同じなんですけれども、結局自分のその今までのやり方ではなかなかうまくいかないみたいな時に、それをうまくまあ変えていく、アジャストしていく、適応していくみたいな話、これがうまくできるかどうかというところが常に問われるわけですよね。でそこのこの柔軟にこう変えていけるかどうかみたいなところ、まあ、この力、まあ、それを学習能力といえば学習の能力なわけですが、それをこうちゃんと自分で自覚的にやっていけるかどうかというところが必要なんで、もう最初に身につけたものでずっと生涯、ね、勝負できるってほど、まあ、甘くはないし、むしろこういろんなこう障害を乗り越えていくときにうまくこう変身していける、まあ、それが成長ということだと思うんです。やはりその成長していけるリーダーというのは、その失敗をまあ次に生かすとか、まあ、失敗体験でまあそこでめげちゃうんじゃなくて、ちゃんと次の糧にできるかどうかとか、まあ、そこをまあある意味こう積極的な意味付けができるかどうかとか、まあ、肯定的な形でその失敗体験みたいなことをまあ自分の中でちゃんと消化できるかどうかみたいなところが結構大事だと言われています。失敗っていうもの自体は実は成長のためには非常に大事だと言われていますし、まあ、そういう意味ではあの早いうちにどんどん失敗をして、そこから立ち直る術とか、そこからの学び方みたいなところを身につけられると、まあ、その後どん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 、まあ、試行錯誤しながら失敗を恐れずにチャレンジをして、さらに大きな成長をするといういいサイクルを作れると思うんですね。ところが失敗をしたことのないリーダーは、さっきの脱線みたいな話で、やっぱりちょっとしたことで、まあ、挫折してしまって立ち直れないということになりますので、その失敗をうまく次に生かしていく、まあ、学び方、経験からの学び方というところをいかに身につけるかというところが結構大事になります。リーダーシップというのは、あのそれぞれの人があの成長していく過程で身につけていけるものだと、まあ、リーダーシップは開発できるということなんで、そのまずは開発できるという、誰でもリーダーになれるんだというところ、まあ、ここに対してのその確信を、ね、持っていただければということですね。でその上でいろんな経験自体というのは、まあ、全て糧にできるし、ね、そこを糧にしていこうというスタンス、まあ、つまりあの、まあ、やったことなくて失敗があるから、まあ、そこで躊躇するんではなくて、まあ、積極的にチャレンジしながらそこから学んでいくと、まあ、そういうスタンスを持ちながら、うまくその失敗を乗り越えていく、その術を身につけていただければ誰でもリーダーになっていけるんだと、まあ、そういうふうに考えていただきたいですね。